こんにちは、ドクターネックスです。またね、共同クエスト行ってみたいと思います。今度こそ死なねえぞ。で、いろいろねコメントをいただいて、あれでしたね、ちょっと待った、あれリンクを変えよう。アイゼンの混乱がかかってる最中だったんで3回目の氷結がかかんなかったっていうところなんですね。上書きや状態異常は2つ以上つかないということからっていうところなんですかね。織姫、ここでね宇野花さんがあったら回復が楽なんですけどね。あれ織姫はどこだ、織姫、もうこれ探すの大変だよね。これでいいかな、よし。これトップに戻っちゃうのかな、消灯、パーティー募集します。上級ハード、上級ベリーハード、447291、よし、これでキャラクター変更をして開いといて、さあ、メンツを一緒にやっていただける方をどんどん変えていこうと思っております。まあどれほど見てくださってる人がいるかわかんないですけどね。始めようか。お、さあ始めようか。織姫だじゃあ行きましょう。あ、まだ準備中だ。回転しない。あ、回転した。人のも回転する。ぐるりと潰して行こうかな。よし、行きます。よろしくお願いします。一応それぞれ地属性、地属性、力属性の速さ属性ってとこですね。これは。織姫は回復なんですかね、確か。まだ演出を見たことがないんですけれども、死にそうな時に頼ますっていう。今回はねツイッターで先にできる方って募集してから始めました。今後もねそうやってやっていこうかなと思っております。重くないといいな。この前本当に動けなかったからな。あ、でも前回より、あ、まああんま変わんねえか。普通に炎になってしまう。まあ一応自分の有利属性に目指して攻撃するといいよね。お？そんな誰か食らってたんだろう。俺か。てかこれ織姫に取らせてあげればよかったな。危ね、危ねって言って下ってるっていう。
あるよね。ガードブレイン。人それぞれなんかな、ガードブレイク判定は。それが分かんないな。そう、俺クールタイム短縮ついてるから、もうどんどん使っていかないともったいない。その点オートってすごい早く使えますよね。ここに必殺技あるんだけど、誰か飛んないかな、飛んないかな。まあ俺が取っちゃうか。今俺ヤマジーの邪魔した。織姫に必殺技は、もうない必殺技が、あ、まだ次のステージがあるか。織姫にとってほしい。はい、アクションゲームでよくある喋れない。あー、必殺技ねえか。いい感じじゃないですか。あー、ここで織姫に取ってほしい。織姫に譲って、もう一個織姫取っちゃおう。で、必殺技アイゼン。織姫ともう一個取っていいよ、もう一個。すぐに分かる。いいね、アイゼン。砕けろ、強化水源。織姫遠慮せず取ってください。そしてここだ、終わりだぜ、千年兵炉。終わりだぜ、千年兵炉。もう一回行っちゃうよ。終わりだぜ、千年兵炉。遅い、運動はしまいじゃ。一刀火葬。待って、一刀火葬強え。千年兵炉。一刀火葬の燃焼ダメージがやばかったな。室外の翼がでかくて後ろが見えない。はい、というわけで今回は華麗に行けましたね。
危なげもなく、まあ、やっぱ回復の人がいると随分違いますね。しかも適宜打ってくれたおかげで危なげなくみんな行けました。で、まあ、必殺技の出し惜しみが結構多いのかなっていう印象がありますね。前回もそうでしたけど、なんだろう、僕の場合はこの氷結を狙うためにボスに最後に残してて、山爺も多分同じタイミングで打っちゃって、あ、でも燃焼か、燃焼の話があるから俺が終わってから、いやむしろ俺が連発しすぎたのかな。はい、そうか、先ほど冒頭でも言った状態異常に状態異常を重ねられないんで、実は山地が最初に打ってる方が早く終わったかもしれませんね。氷結からのダメージ、通常攻撃みんなでボコボコやるダメージよりも全体の体力が起きて割合ダメージだなと思うんで、燃焼が、これが意外に良かったな。勉強になりました。はい、以上になります、ご視聴ありがとうございました。いろんな人とやりたいんで、ぜひぜひツイッターフォローしていただいて、時間本当ねバラバラで募集しちゃうんで、まあ、夜のことが多いんですけど、今は土曜日の3時56分という時間にね募集させていただきました。どうも皆さんありがとうございました。またやりましょう。